やっぱでもカウント出すときとかってそのフィールを意識しながらカウント出すんですね。フィールを意識しながらカウントを出すね。だから、まあ、できればカウントしてるときにその曲が頭の中流れるぐらいの感じになると、まあ、間違いはないやみたいな。だそれは意識するけど、まあ、そこまでいかないことはよくあるね。昔ビレッジヴァンガードジャズオーケストラのやつ見に行ったんだけど、その時にムスカが言ってたのは、全員が今の自分のメンバーが一番難しいソリを歌ってる時のテンポで頭の中で想像してそのテンポで出してあげるっていう。だから神戸大がね、やってたんだけど、もうそのカウントの時点でもう負けちゃってるから、もうみんなが自由に歌えるテンポじゃなくなってるから、やっぱりリーダーたるもの、全員の力量をちゃんとね、だからヴィレッジヴァンガードジャズオーケストラって同じ曲がどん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 速くなっていくのは、あれはもちろんみんなの力量が上がってきてその曲を覚えてきて、今の彼らだったらこれぐらいのテンポでそれするのがむしろ一番生きるんだって思ってカウントを出していたんだよっていう話をしてて、メル・ルイスかな、その時はね、かっこいいですね、かっこいいみたいな本当かなって話だけどちょっとみんな盛るからねまあでもその考え方っていいよなみたいな、なんかこうどうでもいい話だけど、こう例えばこうなんかこう一緒にやりませんかって言われてね、で行くと、やっぱなんかこう自分が得意な曲ばっかり選んでくれる人ってやっぱりこういて、なんかこう黒田君とやりたいから黒田君が好きそうな曲をやっぱりちゃんとこう考えて、私が好きで、まあまあ 女性ボーカルね、溝口恵美子って大阪の、あ、やっぱりやったことあるでしょ、恵美ちゃんはすごくこう相手のミュージシャンすごく選ぶので、この子とやりたいときは、だからドラムがいるし、あなたにドラムソロやってほしいから、この曲でドラムソロやってほしいなとか、曲順もちゃんと決まってて、で、自分が苦手だなと思う曲はほとんど入れないのね。で、前もってメールとかでもやり取りするし、こういう曲やりたいんだけど、で、自分はこういう曲歌えないけど、これは黒田君がやるから、ここはドラムソロ入れたいとか、っていうのもあるけど、なんかこう、いつもレパートリー一緒で、なんかこう、うん、それはそれで面白いけどね、俺が入ることによって全然違うから面白いけどみたいな、だからそうすごくこう自分があんまりこれ俺がやらなくてもいいんじゃないかなって思うような選曲の人もいたりする、なんかすごくこうそこもか、まあカウントとはまた全然違うけど、だからそのカウントするってことはその曲が浮かぶっていうのと一緒で、メンバーも見てやっぱりその曲も選曲するっていうところまで深いところまでいけると超かっこいいよなとは思うんだけど、超かっこいいです、理想ですね。で俺はもうまあ、このメンバーいつも呼んでる、メンバーのこと考えてるというよりかは勝手適当に言うんだけど、俺はなんか逆にあんまり難曲を持ってこないでしょ、そうですね、みんながメモリーで、なんかこうなんていうかな、どっちかっていうとメモリー曲って一時期嫌がるじゃん、もう慣れすぎちゃって、でもいろんな曲やった後結局メモリーの曲に戻ってくるじゃん、メモリーでやるのが一番楽だし、多分その人がなんか冒険もできるしみたいなとこで、だから何でもいいよって感じになるみたいな、だからまあ俺の選曲って結構ドラマーらしいみたいな、次の曲 何がいいですか、じゃあラテンでって言った曲じゃないでしょまあ有名な、まあちょっとお名前伏せますけどドラマで、次の曲はやっぱもうちょっとなんかメジャーな曲がいいですよね、じゃあキャラバンでいや新マイナーだしみたいなマイナーだしあるけど、いやメジャーっていうのは気持ちがメジャーっていうイケイケな感じがメジャーみたいな、まあよくあるよねそういうのね、ドラマらしいっすねみたいな、次の曲何がいいですか、ボサノバとかそれはジャンルだからみたいな曲じゃないからまあそういう人はいるよね結構ね、いるけど飛び越えてそこだったらいいですけどね、でもやっぱりセッションとかね、なんかドラマーにもちゃんと曲のメロディー歌えててほしいなと思いますけどね。だってそのね、ドラムの人がよく言っててさ、こう黒本の曲とかでさ、パッて言われてその曲知らなかったからできませんでした、ギターは知らなかったら弾けないからね、そう単純に、まあまあ、まあメロディー弾いてあれだからなんとかはするけど、やっぱりその知らないっていうことはやっぱりアドバンテージですよね、やっぱり、そうですね、だからもうギターの場合はもうまあ、ユーズが聞くからワンコーラス聞くとか、そう、うん、の君が、はい、あの
ロイハーグローブバンドにいた時に、あの名古屋ブルーノット来た時に入れてもらって、でロイハーグローブはやっぱあのこうマイルスバンドの継承で、うん、やっぱりマイルスって勝手に始めるから知らない、うん、でワンコーラスは聴いていいんだって、ほうほうほう、ワンコーラスは聴いてたらってで決めとかも勝手に始まるんだってでもうそれはあのバンドに入った時に教えてはくれないんだって、ロイハーグローブにバンドに入りたいんだったらそれぐらい勉強しとけっていう感じで、だって会話いっぱいいるから、確かに、でワンコーラスでキャッチできなくて入れなかったらもうそのままツアーの途中で変えられる可能性もあるみたいな、ワンコーラス聞いてもすごい真剣に聞いて、あこれがここで一巡だなと思ったらそのまま次のコーラスから入って自由に弾かなきゃいけないみたいな、ものすごい緊張感だしみたいな、でなんか決めとかもややこしい決めがあって決めれなかったりとかするととりあえず聞いていてみたいな、でその後メンバーに聞くと聞くと教えてくれる、あれはどういう風にやるとって教えてくれるけど、バンドに入るときこれ聞いといてこれ聞いといてこれ聞いといてこれ譜面だよっていうのは一切ないっていうんだ、そこはもうあのなんていうかな、もうその厳しさみたいなとこがあって、まあ、今なんか日本だとそんなことないじゃないですか確かにそうです、そんなことやったら誰も来ないみたいな、感じだよね、だからそこら辺だから日野さんが厳しいって言われがちだけど、日野さんからすれば、日野さんの時代からすれば多分普通っていうか逆に優しいんじゃないかなと俺は思ったりもするみたいな、だから今の日本にはちょっと合ってないけど、あの人のやり方っていうのはあの人って結構愛があるから、メンバーに対してなんかそのなんていうの、ちゃんとこう受け負ってあげようみたいな、ちゃんとこいつの人生を見てあげようみたいなところまで突っ込んできて厳しくするから許されるけど、その場限りの、まあセッションに行くとそれを真似して、うん、なんかその日野さんのやり方を真似してなんかそれがジャズみたいな思ってる人いるけど、それは愛がないときは結構辛いものがある、そうですね、まあただの文句言ってる人になっちゃうから、ね、そうだからこう、うん、なんかこうそこがなんか僕はなんかこうもっとこう日本だし、うん、そんなまあ褒めて育ててあげたいなとは思って、うん、みたいな、ただあんまりこう甘やかすとなんかこうなんていうの、セッション来てもなんかアドリブを先輩よりもずっと長く取ってるとか、でしかもフレーズもない同じ繰り返しなんだけどうまくいかなかったからもう一回やるんかいみたいなとか終わりようがなくて終われないというのはまだわかるんだけど、まあマナーもあるもんね、だから昔あのセッション仕事でやった時にやっぱ若手のサックスがやっぱりその時に岡崎義郎くんが吹いて、で彼はすごいワンコーラスでめちゃくちゃまとめて素晴らしいソロを取った後でサックスの子がしょうもないフレーズで5コラスぐらいやって大品種を買って、でしかもタイムもそのテレビかなんかの仕事だったからなんかだったんだけど、その押しちゃってめっちゃ怒られてたけど、あれはいかんなと思うね、そこはちょっとそのやっぱマナーだから、やっぱ先輩をがこうやってやって、まあそこまで気づかないんだよねきっとね、いっぱいいっぱいなんだなって感じがするんだけど、まあそういうわけでですね、カウントの出し方、曲調の出し方からここまで行ってしまいました、ね、なんかカウントの出し方とか、まあ要は YouTube で聞くか、まあ聞かせるのが一番早いね、そうですね、聞かせるのが、フィール掴むんだったらそうやってそのドラムをこうやって叩いてください、ああやって叩いてくださいっていうよりは、なんかじゃあちょっと一回聞いててって言って、ちょっとこうこっち例えば2人でやって、でそれに対してこうやってなんかそのね、その雰囲気でいい感じに入ってきてくれたらそれでいいよみたいな、で原曲にやたらこだわる人いるけど、それが良ければその人とやる意味だと僕は思うし、だからあこういう捉え方もあるんだ、これ面白いね、それがよっぽど嫌じゃなければそれが逆にジャズのいいとこじゃないかなと思ったりするし、まあ原曲より寄せたいんだったら、まあもうちょっとこういう感じにしてっていうふうな聞かせてもいいと思うけど、要はねベースとギターのこうフィールでドラムが入ろうと思えば聴いてていいなと思う、その人のボキャブラの中から、まあ、ボキャブラリーがあんまなさすぎるとね、8ビートだけしか知らんとかね、まあ、全部8ビートになっちゃうからまあそこはまあしゃあないですね、まあ、その力量もあるけど、とはいえ基本はでもやっぱあんまり口で説明されるのはね、で口で説明するとだんだんこうヒートアップしてきて、なんでわかんないのって
わかんねえよ。そうですね。だってあれじゃん、あの曲のあの感じじゃん。草原だからさ。草原わかんねえ。草原の写真とか見せる。もう違う方向になってる。写真じゃなくて動画見せて曲聴かせてくれって話だよ。っていう感じで、まあ要は聴くのが一番なのと。カウントの仕方はやっぱカウントでその曲のフィールが分かるのが一番いいので、だから、なんかこう、86のラテンだったら、ワン、ワン、ツー、スリー、フォー。ちょっと補助で、要は間の音を入れてあげたりとかカウントすることもあるし、ダブルカウントかシングルカウントかっていうのは、まあその場合によって使い分けるって感じですかね。うん、というわけで、本日は以上になります。長くなったので何回かに分けられていると思いますが、成瀬くんと荒川くんと黒田でした。ありがとうございました。ありがとうございました。今日も最後までご視聴ありがとうございました。今日の動画があなたにとって面白いなとかためになったなと思われる方はいいねボタンを押してください。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。私のメールマガジンがありますので、詳細の欄から URL がありますから、そちらで紹介ページの方でぜひメールマガジンのご検討ください。毎日僕からメールが届きます。ジャズドラムのこととか、ジャズの歴史のこととか、心理学のことについて毎日動画とその解説をお送りしますので、よろしくお願いします。3大特典もついておりますので、ぜひご検討ください。それでは今日は最後までご視聴ありがとうございました。黒田和義チャンネルでした。